デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、作業に必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そして静電気防止のためのリストストラップです。これらの工具を使って、ノートパソコンのケースを開けていきます。バックスラッシュ N 時に、ノートパソコンの背面にあるすべてのネジを慎重に外します。特にトルクスネジは、適切なサイズのドライバーを使用しないと損傷の原因となりますので、注意が必要です。バックスラッシュ N 背面カバーを外すと、内部が見えてきます。ここでは、CPU レギュレーターがどの位置にあるかを確認しましょう。内部の清掃も忘れずに行います。ホコリやゴミが溜まっていると、熱がこもりやすくなり、性能に影響を与えることがあります。バックスラッシュ N CPU レギュレーターの位置が確認できたら、次はそのレギュレーターを取り外します。この際、周囲の部品に注意を払いながら慎重に作業を進めます。もし取り外しが難しいと感じた場合は、私たちの義務のない専門診断を利用することをお勧めします。バックスラッシュ N レギュレーターを外したら、次に新しい部品を取り付けます。このステップも逆の手順で進めてください。部品をしっかりと固定し、すべてのネジを再度締め直します。バックスラッシュ N 作業が完了したら、必ず全体を見直して、部品が正しく取り付けられているか確認します。異常がないことを確認できたら、背面カバーを再び取り付けます。この作業は、最初の手順を逆に行うだけです。バックスラッシュ N また、修理に不安がある場合は、私たちのご自宅での集荷と配達、サービスを利用することもできます。電話不要、移動不要で、自宅で手軽に対応できます。バックスラッシュ N 最後に、修理前の見積もりを提供していますので、安心してご相談ください。これで、Victus 15の CPU レギュレーター部品の修理は完了です。適切なメンテナンスを行い、デバイスの寿命を伸ばしていきましょう。注意深く作業を進めてください。バックスラッシュ N 以上が、Victus 15の CPU レギュレーター修理の手順です。次回もお楽しみに。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。